第2期生の卒業ライブ最後のバンドです。フラットオブサークルのコピーやります。あ、コミュ障系いい加減コミュ障サークルペルペルよろしくお願いします。僕の前はじゃ知らない運命を止めるはずの目が近い人生どんなに何だか一人に構ってられない頭も開いたって言うから俺が目の願いもらってやってスリランドだったっていいよどんなイメージでどこまでも生きるってどこのいつに歌いまれたって歩き回っちゃうもんね街の別れたったように足りないまだやめらんない踊り出したと海誰がなるほど恨んでるかペンポンベルどれがめ描かれる前にロードロードがなかっていいよできそうなイメージで夢の前はよみがえれどこまでも生きるってどこまでも見上げられたって歩き回っちゃうもんね世界中を守りたったゾンビ足りないまだやめらんない踊り出したゾンビかけてなるほど愛したろ流れ出したゾンビ足りないまだ生きて
傷ついて涙が流れてくあなたにヒューマン大切を今見せてや